これはお湯のあれかな、はい、ちょっと早速入っていきましょう。受付は奥にあります。ワニ、その上に大きな剥製が、でかクロコダイル。岡山市駅前町宮崎、ここは42年。これね、これ宝冠町にあるお店、これがリバーホテル改装新装開館記念。これはお手洗い前に変わりました。右奥にあります。よし、これ動くのかな、ちょっと入れようか。何分ぐらいですかね、これ。大体3分ぐらい。あ、3分ぐらい。すごい、10円。あ、もうその当時のもう、学生で。なるほど。おお。開けてみましょう。ああ、塔の線は入浴に 適した温度に保つために加熱しています。早速入っていきます。撮影許可をいただいて、なるほど、そういう感じなんですね。温度を、ね、調節する感じです。特別に撮影をいただいて、こうあったかいな。こっちが、右がぬるま湯で、こっちがちょっと厚め。いいですね。もともとはこの下だったと思うんですけど、改装されて、こんな感じになってます。まあ、2017年ぐらいに、改装オープンかな。
川の水というかね、なんか水がその湯元に入って冷たくなって、一度はもう温泉をやめたんですけど、昭和28年にあのまたその再発掘されて、で今に至るということです。すごいなんか、いろんな香りかな。